ドリームチェイサーです。今回はこちら、妖怪ゲラポプラスザ歌の大辞典フォースシングルスイートルズガレージソング、こちらを紹介します。はい、今回はスイートルズの歌メダルがついています。はい、妖怪メダル U ステージ4完全連動ということで、この中にしまいつつ、ゲットしたメダルもちらっと見ていこうかなと思います。はい、内容はスイートルズの歌メダルと妖怪メダルネームシール、取扱説明書、情報シート、メダルポケット24枚収納が1個、そしてメダルポケット12枚収納が1個となっています。今回の歌メダルザベストコレクションはこれだということで、スイートルズ、ひもじい、長花、バクロバー、メラメライオン、ジャポン&USA オールスターズ。ほう、これは見てないですね、まだ。何かで出てくるのかな。あ、これはあれかな、今度のキャンペーンメダルかな。こちらのメラメライオンは、次回紹介する、作る遊ぶドキドキロケットゲームに付属してるやつですね。はい、では中身を開けてみてみましょう。はい、毎度のことながら表紙はでかいですけれども、中はすっきり、はい、カバーが取れるとこんな感じですね。中身、重要な中身はちっちゃいです。はい、ではメダルを見ていきましょう。はい、外します。はい、こちらがツイトルズのメダル、福竜土の子、土の子パンダがついてますね。では早速音声聞いちゃいましょう。いきます。はい、思った以上にメロディー長かったですね。では続いてはジバニャンワンマンショーに入れてみましょう。これも一言で終わっちゃうのかな、どうかな。いきます。あ、中に入ってた。はい、ではいきます。しっかり歌ってくれました。やったね。じゃあちょっともうちょっと引きでせっかくだから聞いちゃいましょう。はい、ではジバニャンにもう一度歌ってもらいましょう。はい、下で手で動かしてみましたけど、本当にこうやって揺れて歌ってくれたらもっと可愛いのになぁなんて思いながら揺らしてみました。はい、今回はしっかり歌ってくれて嬉しいなぁと思います。はい、ではこれを妖怪大辞典にしまっていきましょう。三国志の時には真ん中がこうくっついてて、こういう感じでくっつけられてたんですけれども、また戻っちゃって横のファイルに穴が開いてるタイプになっちゃいましたね。はい、シールはこんな感じでついてます。ここら辺のシールはオリジナルで貼ってねって感じになってますね。そして開けてみると、今回のですね、だいたいそんな感じだ。そして裏には歌メダルの場所ですね。ちゃんとスイートルズガレージソングと
ミスターイヌドレンとタロニアントリオの歌詞も書いてますね。メロディーもチェックできます。では閉まっちゃいましょう。はい、中に閉まってみました。やっぱカッパーだけないの落ち着かないですね。そのうちゲットしたら入れます。はい、フリースペースにはぐれのうさぴょん、ピントコンも入れてみました。そして、今回はこっち側に見える感じですね。に、歌メダルも収納できます。上と下がこう、ちょっと開くような感じになっています。はい、というわけで、今回は妖怪ゲラポプラス、ザ・歌の第一点、フォースシングル、ツイトルズ・ガレージ・ソング、こちらを紹介しました。次回もお楽しみに、チャンネル登録よろしくお願いします。以上、ドリームチェイサーでした。また見てね。バイバーイ。